おります。はい、あちらの山は岩手山です。およそ700メートル先目的地付近です。およそ300メートル先目的地付近です。まもなく目的地付近です。画面見えないからどこ撮ってるかわかんない。ちゃんと目的地に到着しました。ルートガイドを終了します。はい、ここが受付場所です。
ダメ？は正常値です。本日のおすすめ青じそと買いに行くので、はいはい、これ一つに私ストラスビー、はいはい、ありがとうございます。ストラスビールをよいしょ。マスターセットが2つと、本日おすすめの限定パスタ、ちょっとどこにしたら乾杯しますか。はい、じゃあ乾杯。ちょっ洗ってないんですけど、いいですか？と洗い水洗いするから、ちょっと。大丈夫。ちょっとやって。入るぐらいだから。やらかしてです。だったの？ああ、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 出ました。うん。あ、ほんと。ジャパニスの村か。そうあるんだ。そうですね。
ないね。本当に。小伙子会下饭。やっぱキャンプ飯って一味ちょっと違うんだよね。結構味付け加減でも食えるもんな。